こんにちは、タミオとカエラです。普段というか、このバンドを結成したきっかけはバンドじゃない、なんていうのなんていうんだろう、この形式なんていうの、弾き語り、鉄アンドトモで結成したわけは、普段普通に LINE してて、で奥田民生と木村カエラがテレビでコラボって、息子っていう曲を、息子っていう奥田民生の曲をカエラと二人で一緒に歌ってる映像があって、これ可愛くないみたいな感じで送ったら、えやるみたいな感じになってやったというものですね。で、1曲目が息子っていう曲なんですけど、その結構ずっと私が歌ってるんですけど、サビのところでナナが入ってくるんですけど、それが、あ、言っちゃダメ言っちゃダメ、それが、広い海だみたいな歌詞で入ってくるんですけども、本当に声が透き通ってて、本当に透明の広い海みたいな声が入ってくる、急にっていうことだけ言っておこうか今日はギターをね、忘れちゃってごめんね、シーナのギター今からギター忘れると思わなかった、なんか忘れてんなっていう感覚がずっとあってギター忘れてた、かわいい、ほんとかわいい、やろう、息子です。半人前が一丁前に部屋の隅っこずっと見てやがる、お飯も食わず生意気なやつだ、いじめっ子には言ってやりな、そればっかりはやってられないよ、君たちも大人になりな、それだけ言えたらもうバッチリ男、俺なんかよりずっといけるべっぴんさんにきっと惚れられる、もうそれだけは気合い入れてやりな、お腹が空いたらすぐ忘れる、この地球の宝物だ、まだ誰も届かない明日へ、ほら君の絵は透明の広い海だ、その腕と
選んで決めたものです。ある日ナナから LINE が来て、雲海の練習してたら、感動したということです。私もその文を読んで感動しました。じゃあ雲海です。
がとうございました。奥田民生とカエラでした。